えみです。今日は20分という短い時間ですが、一緒に皆さんと盛り上がりたいと思います。よろしくお願いします。ではまず1曲目にお届け、ダンスを踊るのがWANIMAのシグナルという曲です。この曲は私たちのテーマソングになっています。前向きで積極的にいこうという思いを込めて振りを作りました。私たち女子大生の勢い、どうぞご覧ください。絶対に一度は耳にしたことある曲だと思うので、皆さんも一緒に盛り上がりましょう。3曲目はクレヨンしんちゃんの主題歌であるゆずのマスカットという曲です。曲中にマスカットというフレーズがあるので、皆さんも一緒に踊って歌って盛り上がりましょう。明るく元気に踊ります。一緒に最後までご覧ください。
次の曲はゴリエのペコリナイトです。この歌は明るくてすごく楽しい曲になっています。誰もが一度は聴いたことのある懐かしい曲をチアで踊りたいということで、今回この曲を創作しました。そして2曲目は平成ジャンプの明日へのエールです。今はまだ辛いことがあっても信じていれば未来は見えるというすごく前向きな青春ソングです。私たちからのエールを皆さんにお届けします。
となりました。最後の曲はグリーンのグッドラッキーっていう曲です。この曲は大人から子供まで、全員が楽しめるようなテンポのいい曲なので、よかったら皆さんぜひ一緒に踊ってください。そしたら今からサビの振り付けを今から一緒にするので、よかったら覚えてください。ではまず左方向からヒーローのポーズをしてください。ヒーローのポーズをして7回ジャンプします。いきます。せーの、1、2、3、4、5、6、7。7回終わったら8回目に「はい」と言いながらパチッと1回手を叩いてください。そしたら次、反対方向右に手を向けてヒーローのポーズ、それで同じ動きをします。いきます。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8。はい、よくできました。いい感じです。そしたら次は大きく手を広げて片足上げて1回転します。いきます。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8。そして最後はお腹を3回1、2、3と叩いて内側にぐるぐると回して大きく手を広げてビヨーンと伸びてください。これで振り付けが終わります。ステージの上に上がって一緒に踊ってくれるお友達いますか？よかったら一緒に踊りましょう。皆さんよかったら上がってください。小さいお子さんも一緒に踊りましょう。それでは最後の曲です。皆さん一緒に掛け声も一緒にして盛り上がっていきましょう。ミュージック